無事ご視聴いただきましてありがとうございます。ジョミの維新です。はい、ということで、今回なんですけれども、こちら長野県を走ります信濃鉄道の小諸駅にやってきております。で、今回なんですけれども、いきなりなんですが大事件が起きました。何が起きたのか簡潔に申し上げますと、走行中の列車からスマホを落としてしまったんですね。本日はですね、長野駅の方から信濃鉄道を使ってこの小諸までやってきたんですが、ちょうど乗ったのが115系という国鉄型の古い車両なんですね。で、その115系というのがちょうど窓が開くタイプの車両でして、その空いた隙間からスマホを使って車窓を撮っていたんですが、ちょうど途中の田中駅と重野駅の間の右カーブの時だったかなの時に、スマホをうっかり手を滑らせて、で窓の隙間からスルッと外に出てしまいまして、で急いでですね、この途中の小諸駅で緊急で降りまして、で駅員さんの方に事情を説明しまして、で駅員の方々では線路の中に立ち入ることができないみたいなので、保線の方を呼んでちょっとスマホを撮ってもらうということになりました。ここまで当たり前のように喋ってきましたけど、ちょっと心の中とんでもないことになってます。鉄道オタクとしてですね、鉄道会社に迷惑をかけるということ、絶対にやってはいけないことなんですけれども、まさか走行中の車内からスマホを外に落としてしまうということをちょっと自分でも未だかつてやったことがなかったので、やったことないのが当たり前なんですよ。当たり前なんですけども、本当に信濃鉄道の方々には申し訳ない気持ちでいっぱいでございます。ということで今回はですね、自分への戒めも兼ねまして、スマホを持っていない鉄道オタクがどのようにこれから行動していくのかということを記録していきたいと思います。あらかじめ言っておきますけど、絶対に皆さんこれ真似しないでくださいね。あくまで今回はその自分の失態をもう記録しているだけなので、その差もとりあえず見てもらえればなと思います。とは言ってもですね、ちょっと今日そんなにうかうかしてられないんですよね。本日なんですけれども、最終的には埼玉県の大宮まで向かうことになっています。で、大宮まで行って何をするやっていうことなんですけども、私の好きなアニメ作品にですね、的星兵のスレイブというものがあるんですが、本日その大宮でですね、その的星兵のスレイブのライブイベントがあるんですね。で、私の今日の格好からもお分かりいただけると思うんですが、本日私もそのイベントの方に参加する予定なんですね。ただですね、そのイベントに参加するためにはですね、ポニーキャニオンのアプリを使って入場チケットを表示しなければいけないんですが、そのポニーキャニオンのアプリがあるのがスマホだけなんですね。で、現在私そのスマホを持っていないので、果たしてそのイベントに参加できるのかという、そういう懸念もあるわけです。ただの鉄道旅行だったらですね、バカやってしまったって思いながら旅行することできたんですけども、ちょっと今回はさすがにまずい。幸い手元にパソコンはあるので Wi-Fi をつなげれば一応パソコンでなんとかやり取りはできるんですけども、ちょっとフリー Wi-Fi を見つけるのが結構大変だぞこれは。ひとまずですね、これから先再び信濃鉄道に乗りまして軽井沢の方まで向かいます。で、軽井沢の方であればまだフリー Wi-Fi が使える場所があるんじゃないかなというふうに思うので、ちょっとそこで必要なことなどをやり取りしたいと思います。すいません、その後何か連絡とかって聞きましたか？今のところですね、ちょっとなくてですね、今ちょっと係員の方が今田中の方に行きまして、今からちょっと習得っていうような形になるので。わかりました。ありがとうございます。はい、ということでですね、信濃鉄道の終点の軽井沢駅に到着いたしました。ちょうど反対側にはですね、こちら湘南色の115系が止まっております。本当だったらこちらの115系についてじっくり解説したいんですが、ちょっと今回はそれどころではないです。さて、この軽井沢駅からなんですけれども、碓氷峠を越えまして群馬県にあります信越本線の横川駅に向かいたいと思います。
この軽井沢と横川の間なんですが、昔は線路でつながっていたんですね。しかし現在では長野新幹線が開通したことによってその碓氷峠の部分が廃止されてしまって、その部分が鉄道で行けなくなってしまったんですね。ではここからどうするのかということなんですけれども、代わりに JR バスというものが走っておりますので、それに乗りまして横川駅の方に向かっていきたいと思います。でこのバスなんですが、これか、11時5分軽井沢発の11時39分横川着ということで、いや時刻表あって本当に良かった。時刻表なかったらもう時間確認する術がありませんからね。いや持ってきといてよかったな。5番乗り場だから、ここだ。ちょうどやってきた。これですね。このバスに乗りまして目的地の横川駅まで向かっていきたいと思います。ひとまず横川駅に着いたら公衆電話でちょっと連絡をするか、それで状況をちょっと確認したいと思います。さてここら辺で一回小諸駅の方に連絡をしてみたいと思います。携帯、その携帯がないんや。もうちょっと待って、とりあえずだから公衆電話を探さなきゃいけないよな。どこにあるんだ公衆電話なんて。ありました、ここにありました。よかったよかった。とりあえずこうやって連絡をしてみたいと思います。もしもし、先ほどスマートフォンの件でお伺いしたのというものなんですけども。本当ですか？ありますか？ですね、今横川の方に来てしまいまして、明日ですと5時ぐらいに伺えると思いますので。わかりました、ありがとうございます。失礼します。ということで小諸駅と連絡をいたしまして、よかった、無事にあることが確認できました。よかった。ただですね、もうすでに横川の方に来てしまいまして、これからちょっと小諸駅の方に取りに行くとなると予定が狂ってしまいますので、ひとまず今日は一旦大宮の方まで行って、明日また長野の方に向かいますので、その時に小諸駅の方に行って受け取りに行きたいと思います。よし、じゃあとりあえず Wi-Fi が使えるところを探すか。 Wi-Fi が使えればパソコンを使うことができるので、ちょっとそこ探そうかなって思います。荻野屋使えるかな、ちょっと行ってみるか。ということでこちらの荻野屋本店でですね、昼食の峠の釜飯をいただいてまいりました。でお腹いっぱいになったはいいんですけど、中で Wi-Fi 使うことができなかったので、どうするかな。途中の高崎駅まで向かえばワンチャン使えるかもしれないので、とりあえず新越本線に乗りまして高崎駅に向かってちょっと調整をしてみたいと思います。はい、というわけでですね、高崎駅の方にやってまいりました。あれ、高崎駅の発車表ってこんな綺麗でしたっけ？こんな綺麗だった覚えはないぞ。参ったな。接続できるフリー Wi-Fi がないんだよな。大宮に行って、大宮だったらスタバとかにフリー Wi-Fi があると思うんで、それにつなげるしかないかな。ということで大宮に着きました。ここで Wi-Fi に接続できるかどうかがちょっと鍵になってきますね。頼む、うまくいってくれ。OK、なんとか Wi-Fi に接続してページを開くことができました。ポニーキャニオンからの連絡だとスマホの画面見せてくれっていう風に書いてあったので、いけるかどうかわかんないんですけども、まあでも事情を話すしかないですよね。スマホ途中で落としましたなんて言ったらハートが言われそうですけどね。でも事実だからな、これで。そのマトセルのイベントなんですけど、行われるのが大宮のレイボックホールというところなんですね。で18時スタートで17時半から会場とのことだったので、ちょうど今から会場が始まったと思うので急いでいきたいと思います。レイボックホールだから
ここでいいのかな、多分ここだと思いますけども、とりあえず入っていこうかな。この回で行っております。その際はチケットの方をご準備ください。ということで、なんとかできました。僕が初めてじゃないですかね、スマホ忘れてパソコンで入るというわけのわからないやり方をしたのははい、ということでですね、先ほど窓税兵のスレーブのイベントが終わりまして出てきたところなんですけれども、いやー素晴らしかったですねモノコンって言ったらちょっとなんですけど、本物はその紀藤あかりさんとか内田真礼さんとか見るのが去年のジャンフェス以来だったので、いやーやっぱりしびれましたし、ライブがあったんでね、めちゃめちゃ面白かったです。あとライブの時に叫びまくったのと手拍子叩きまくったせいでですね、ちょっと手と喉がめちゃめちゃ痛いんですけども、いやこの感動をですね、もういち早くツイッターでつぶやきたいんですけども、そのツイッターを操作するスマートフォンが今手元にないんですね。ネカフェス行ったらもう速攻でパソコンで打ち込んでやろうかなと思います。さてこれからなんですけれども、とりあえず大宮駅の構内で食事をとりまして、で今日はですね、快活クラブの方に寝泊まりをして、で明日大宮から乗ります列車がありますので、そちらの方に備えたいと思います。はい、ということでですね、大宮の快活クラブの方にやってまいりまして、ここで一晩過ごそうかなというふうに思うんですけども、ちょっとですね、今日は思いもよらぬことがちょっと起きすぎてて、自分でもびっくりしてるんですけども、とりあえず明日長野の方に向かいますので、そんな時にもう一度小諸の方まで行ってスマートフォンを受け取りに行きたいなと思っております。よかった。いやー、使いますわ。今日一日結局だから LINE も Twitter も何もできてないので、明日スマホ受け取った時ちょっととんでもないことになってんだろうな。とりあえずスマホが無事に帰ってきてくれるだけで本当に嬉しいんですけどね。ということで歯磨きなどを済ませまして、あとはもう寝るだけという形なんですけども、今ちょっと気づいたんですけど、目覚ましってどうするんだこれ。今までスマホで目覚ましかけて寝てたので、そのスマホがないのでどうしよう、どうやって俺は起きればいいんだ。とりあえず目覚ましのウェブサイトを使って、でこれで設定すればいいんだな。とりあえず設定できたみたいなので、これで寝たいと思います。というわけで寝ます。おやすみなさい。というわけで、皆さんおはようございます。ちょうど6時にですね、アラームが鳴りましたので、それで起きることができました。寝坊が心配だったんですけどね、とりあえずちゃんと起きることができてよかったです。さて先ほどですね、快活クラブを出てきまして、これから電車を使って長野の方に向かっていくわけなんですけれども、今回はですね、行きとはまた違ったルートで長野の方に向かっていきたいと思います。本日はこちらの大宮から新潟の越後ユーザーまで臨時特急谷川岳もぐら号というものに乗車します。でその後ですね、北北線を使って十日町まで移動し、十日町からは観光快速列車のオイコットというものに乗りまして、長野の方に向かいます。でそこからですね、また信濃鉄道に乗りまして、最終的に小諸の方に向かっていきたいと思います。ちなみに谷川岳もぐら号とオイコットに関してはまた別で動画を作成いたしますので、そちら見てくださると幸いです。で切符買うにあたってなんですが、パソコン使って QR コードで取らせるしかないような。よしできた。はい、ということでですね、途中の越後湯沢駅に到着いたしました。でこの越後湯沢駅から乗りますのがこちら北越急行北北線でございます。こちらの北越急行に乗りまして、途中の十日町駅で降りたいと思います。ちなみにこちらの北北線なんですが、ワンマウンテンなどで後ろはこのように開放されてるんですね。で僕が北北線乗るときはいつもこの一番後ろの部分を占拠しています。前面展望ならぬ後面展望が思いっきりできるんですね。
はい、ということでですね、途中の十日町駅に到着いたしました。で、ここからですね、JR 飯山線の方に乗り換えをしまして、飯山線の観光列車オイコットの方に乗っていきたいと思います。はい、ということでですね、長野駅に着きまして、これからいよいよですね、篠鉄道に乗りまして、小諸駅の方に向かってスマホを取りに行きたいと思います。よし、着いた、小諸だ。会ってくれ、頼む。昨日スマートフォンを聞いてしたものなのですが、はい。すいません、本当ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということでですね、先ほど、小諸駅の駅員さんとお話をしまして、なんとか無事にスマホを取り戻すことができました。とりあえず画面の方は問題ないんですけども、裏がですねちょっとベキベキになってしまってるんですが、でも戻ってきてくれただけ本当に感謝ですね。一応カバーつけといたんですけど、なんかそのカバー外れちゃってたみたいなんですよね。とりあえず手元に戻ってきてよかったです。ということでですね、昨日と今日の2日間スマホなしでの鉄道旅行というものをやったんですけれども、意外となんとかなったなというのが今の率直な感想です。もちろんマトセルのイベントに入るときにスマホがなくて困ったりとか、そういうことはたくさんあったんですけども、旅行する上でですね、スマートフォンがなくても時刻表はパソコンなどがあったので、それでなんとか対処できたかなというのが感想です。そしてスマートフォンがなかったことで、スマートフォンに触る時間をその分外の景色を見るとかいった別のことに当てることができたので、より旅の内容が充実したんじゃないかなというふうに思いました。そういった意味ではですね、スマートフォンなしでの鉄道旅行というのも一つありなんじゃないかなというふうに思いました。ただですね、一つだけ言っておきます。こんな変な形でのスマホなしでの鉄道旅行は絶対にやめてください。今回も無事にスマートフォン戻ってきた方がいいですけど、最悪紛失してしまう恐れだってありましたし、何より篠鉄道の方々に多大になる迷惑をかけてしまいましたので、皆さんがもしスマホなしで旅行する際は安全策をしっかりと取ってからすることを強くお勧めします。ということで、スマートフォンも自分の手元に戻ってきたところで、今回の動画はこれで終了させていただきたいと思います。二度とこんなことはしないように気をつけます。ご視聴ありがとうございました。